はい、こんにちは。ギターの末松です。エイリアンくんです。今日はエフェクター珍事典トレモロ編をねやっていきたいと思います。トレモロというのはですね、何かと、言いますと、あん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 ってボリュームがね大きくなったりちっちゃくなったりするやつをトレモロと言います。それをまあ周期的にこうちょっと定期的にこうやってくれるものをトレモロと呼びます。だからまあボリュームペダルでもできますね。でもなぜかもう昔のアンプからついておりました。フェンダーの古いアンプなんかにも結構搭載されておりましたね。それでなあのフットスイッチとかで、つけたり消したりできる、オンオフができるようになっておりましたけども、トレモロって皆さん使ってますかね。僕は多分最近のいわゆるモジュレーションというか歪みとか、以外のエフェクターでは一番使うエフェクターだなと思っておりまして、特に、良し悪しがはっきりしやすい、エフェクターだなと思っております。現在3月のプレオープンを目指してオンラインサロンを開設中です。概要欄の方にリンクを貼ってありますのでぜひご覧になってください。 YouTube では語れない濃い話ばっかりをやっていきたいと思います。よろしくお願いします。ではまずこうトレモロの良し悪しっていうのを考えていきましょう。じゃあまずトレモロの良し悪しというのは何かというと、まずは、ボリュームで今できると言いましたよね。ボリュームペダルが今足元にあります。ボリュームでもできるのがトレモロなわけですね。こうね、でかくしたりちっちゃくしたりね。でも要はこう、こういう音量でずっと演奏されたものが、断続的にこうちっちゃくなるわけですよね。トレモロがかかってからは。なのでちっちゃくなる部分があるので、今までずっと同じ音量をキープしてた演奏と比べるとトレモロがかかったところをやっぱりちっちゃく感じるんですよね。断続的にちっちゃくなるから、体感的に言うと約、20% 減ぐらいの感じで、ちっちゃく感じます。演奏してておおなんかちっちゃくなったなって感じがします。なのでまずはエフェクターとしてはボリュームがついてることが大事かなと思います。ボリュームがついてないのもあるんですよね。断続的に要はあの音量をこう上げ下げするだけのトレモロもあるんですけども、ボリュームがついてることがまず一つ大事な点ですね。それと次はボリュームペダルをこう上げ下げすればいいだけだって言いましたよね。というわけでエフェクターがかかったからといって、音が細くなるっていうのはもう意味がありませんよね。ボリュームペダルでやりゃいいじゃんみたいな話になってきますね。まあ早くこう一定でこうやって揺らしまくるのがちょっと大変になっちゃうんですけど、足プルプルプルってなると思うんでね、エフェクターをかけた方がいいと思うんですけども、音が細くならないというのが2つ目の大事な点じゃないでしょうかね。3つ目はやはり、曲によってですね、本当にいろんなかけ方がありますんで、やっぱりこのレートっていうね、ラテですね、ラテの可変幅が大きいやつがいいですね。それではおすすめの方法をちょっとやっていきたいと思います。まずは今さっき言ったようにボリュームはちょっと、ちっちゃく感じますので、原音と同じよりちょっと大きめにしましょう。これが、今の音量だとするとスルーの音量だとするとちょっと大きくな、一番大きい時が大きいかなみたいな音量にするとちょうどいいかなと思います。
実はもうアンサンブルの中に入ると随分それでトレモロが生きてきますね。そしてデープス、深さですね。深さはですね、フェンダーの、アンプを元にしてお話しすると分かりやすい。もういろんな設定があっていいんですよ。それはもう好きなようにかけたらいいし、このなんか面白いかけ方もたくさんあると思うんですけども、一般的な言い方で言いますと、デプスは、ちょっと断続的にちょっと音が途切れるかな、あとボリュームペダルでこうちょっと一瞬切れるみたいな感じ、こうちょっと切れたなって感じるような感じの深さ、ちょっと、つまみで言うと約2時とか1時あたりじゃないかなと。どんなエフェクターもこのぐらいですね。これがこう同じように聞こえるような感じがいいかなと。ボリュームペダルでこうちょっと一瞬切れる感じと似たような感じがいいかなと思います。この手は何なんだっていうね。わかります、これボリュームペダルね。こっちはトレモロのつもりなんだけどもあんま関係ないわ。それで、レートなんですけども、レートは、レート要はスピードですね、は曲の BPM に対して約3連符で鳴るのが一番いいと思います。一番使いやすい。例えば1,2,3,4みたいな、という感じで曲のテンポに対して3連符っていう風に合わせていくのがおおよそ通常というような、まあ、感じで考えておいてもらえばいいと思います。つまみの、名前で言いますとボリューム、ね、とかレベル、これは、まあ、音量ですね、大体ね。でデプスはそのエフェクターのこの、音量が下がる時の深さですね、がデプスで、ラテ。レートは、速さですね。まあ、3連符で、まあ、ちょっと断続的に切れるフェンダー系の、トレモロで、エフェクターレベルを、まあ、120% ぐらいに合わせたような、弦音に対してね、120% ぐらいで合わせた音が、こういう音です。まあ、使いやすいですね。もう一つ DJ がやるこうスクラッチをこう真似したようなラテをマックスよりちょっと落としたぐらいと、デプスは1時とか2時ぐらいで、エフェクターレベルもちょっと大きめにした設定ですね。これで、16ビートのカッティングをするんですけども、16ビートのカッティングの途中にこう音を伸ばしたりするときにですね、一瞬入れるんですね。トレモロをやってみます。はい、トレモロいろいろやってみましたが、いかがだったでしょうか。結構ね、便利ですよね。使いどころたくさんあると思います。それでたくさんの選択肢の中から何を選ぼうかという話なんですけども、今さっきもお話した通り弦音と限りなく近い太さのもの、ね、これが1点。2つ目はボリュームがついていること、3つ目はレート、スピードの速さがかなり幅広く設定できるもの、4つ目なんですが、できるんだったらば2つぐらいこうメモリーできると便利かなという気がします。まあ2つ買えばいいんですけどね、やっぱり曲がこう同じテンポじゃないじゃないですか。だからどうしても2個ぐらい設定したものが欲しいなって思う時は今までたくさんありました。なので1つのエフェクターでなんかこう
スイッチによって切り替えれるとかがもしできるんであれば便利なんじゃないかなと思いますが、そうなるとこうデジタルになってくるので音が細くなったりねその加減がちょっと難しいですけども、いいトレモロに出会えることを願っております。参考になった方はいいねボタンを、本当に気に入ってくれた方はぜひ、チャンネル登録の方もぜひお願いします。今も1000人を目指して頑張っております。よろしくお願いいたします。